検討委員会を開会いたします。まずはじめに委員の出欠についてご報告いたします。本日児玉委員、菅根委員、室津副委員がご欠席となっております。また清水和夫委員におかれましては他の業務のため15時過ぎにご退席の予定となっております。それでは理事に移りたいと思います。議長は本検討委員会席要項により座長が務めることとなっておりますので、都市座長、議事進行をよろしくお願いいたします。はい、それでは、会話を始めさせていただきます。本日は遅い中、お集まりいただきましてありがとうございます。先生方には、お忙しくお集めしますが、よろしく検討、協議をお願いしたいと思います。それでは、まず、議事録署名人を指名させていただきます。ずっと50音順でお願いをしてまいりました。本日、清水修司先生、それから清水加藤先生、これ2人のようなんですが、清水加藤先生途中でご退席ということでございますので、順番を組み上げまして、清水修司先生と加藤先生にお願いをしたいと思います。よろしくお願いします。それではお二人に議録署名にお願いいたします。まず検討委員会資料訂正ということで、福島県水科大学から発言がございますので、お願いをしたいと思います。どうぞ。福島県水科大学の、放射線の物件入手法管理センター長の阿部でございます。この度、本検討委員会におきまして、委員の皆様に説明し公表してきました甲状腺検査の二次検査結果資料の一部と、それから健康審査結果資料の一部に誤りがあることが判明いたしました。いずれも県民健康管理調査の実施主体であります本学の作業過程に誤りに起因するものであります。でまずはこの場におきまして委員の皆様に謝罪させていただきますとともに、事前者の皆様をはじめ、県民の皆さん、さらには関係の方々に大きな不安、心配をいただきましたことに対しまして、心よりお詫び申し上げます。それでは概略をご説明させていただきます。まず甲状腺検査二次検査結果資料についてあります。経過資料1の方をご覧ください。経過を説明しますと、第11回の検討委員会におきます甲状腺検査の細胞診検査に関する資料におきまして、悪性および悪性疑いであった28例の年齢で性物に誤りがありまして、本学のホームページにおいてお詫びを申し上げますとともに訂正を公表をさせていただいたところであります。こうした誤りがあったことを重大事案と捉えまして、他の公表資料のデータ集計値に誤りがないかどうか順次確認作業を実施してまいりましたところ、甲状腺検査の二次検査結果の集計に関しまして、第8回から第12回までの検討委員会で公表した資料が誤っていることを確認いたしました。いずれも原因は二重計上や計上漏れ、さらには二次検査結果の分類誤りなどであり、チェック体制の甘さやデータ精査の重要性の認識欠如が原因で発生したデータ集計上の誤りであります。なお二次検査ここの対象者に関しましては、医師がその受診者に対して相対して説明しているところから、その受診の内容結果その他のその後の対応等については全く適正に行うというふうに考えております。なおこの誤りと訂正につきましては、早期に関係者にお知らせするため、先週の金曜日に記者会見により公表させていただいたところであります。それでは健康審査資料の方の追加資料12の方をご
ご覧ください。追加資料の2でございますけれども、今回健康審査の資料につきましても、一部ご集計があり、前回第12回の健康委員会で説明させていただきました、平成24年度の受診者数の一部に誤りを確認しております。この場におきまして、お詫び申し上げるとともに訂正させていただきます。今後の対応でございます。このような主要な誤りは、県民健康管理調査自体の診断性の失墜につながる重大事案であると認識しております。データ処理過程における精査と、その後のチェックの徹底はもとより、特に甲状腺検査に関しましては、検査実務者とデータ集計管理を独立させるとともに、外部機関による集計作業のダブルチェック化、また、検査後の5分類を防止するための受付表の様式改定など、身体回復に向ける具体的な解説に取り組んでいきたいというふうに考えております。委員の皆様には、ご理解とさらなるご使用をいただきますよう、お願い申し上げしております。なお、具体的な誤りの内容につきましては、担当部の中で説明いたします。以上でございます。甲状腺検査部門長の鈴木でございます。まずはじめに、ここにおられる検討委員会の委員をはじめ、県民の皆様、関係者の方々に、不安を抱かせましたことをお詫びいたしますとともに、今後、検査の信頼性回復のために、改善に努めてまいります。それでは甲状腺検査に関する検討委員会資料の訂正について説明をさせていただきます。お手元にある右上に追加資料1と記載してある資料をご覧願います。資料1から10ページまでが先週末に記者会見にを行いました二次検査の結果集計における誤りの訂正ということで、その次のページ、右上に3項と記載されているのが、第11回検討委員会資料の訂正でございます。まず1枚目をめくってください。ここに、概要、括弧1にありますように、11回の検討委員会資料において、悪性及び悪性疑いの方の年齢、性別分布に誤りがあり、訂正いたしましたが、前回の検討委員会までに精査が間に合わなかったため、会議の場で説明することができず、大変申し訳ございませんでした。この資料の誤りを契機に、他のデータ集計値にも誤りがないか、洗い直しを進めておりました。その過程で、すべての二次検査のデータ集計値について、対象者に関わる電子カルテをもとに再確認、再精査を行った結果、これまでに公表した第8回から第12回までの検討委員会資料において、二次検査結果集計値について訂正を要する項目が判明いたしました。今回の誤りは、検査結果に関わる集計値の誤りであることを確認しており、あくまで集計上、統計上の処理の誤りであります。また、2ページの図にあります、2ページをご覧ください。二次検査対象の方に対しては、医師が直接検査の際に相対して、その結果を説明し、その後対応を説明の上で決めるというプロセスを経ております。個別の方々の検査内容や結果等の対応は適正に行われております。次に、今回の誤集計の原因についてですが、資料作成時の数値の誤集計、いわゆる形状漏れや誤計上、あとはデータを分類する際の担当者の誤解等による誤りなどが挙げられます。12回の資料では、7月31日まで、集計データに8月1日の二次検査実績値を算入したり、データの二重計上と数値のご集計がございました。また、次に3ページの第8回資料で、具体的に説明、したいと思います。3ページを開いてください。平成23年度の二次検査終了者が両括弧 D 欄で、訂正前が38名、訂正後が37名となっておりますが、これは1名の誤計上による減少で、これにより、再検査中、両括弧 C 欄が約に1名、計上漏れにより増
となっております。また2年後の検診断の A1 が訂正前4から訂正後2に減少しておりますが、これは5分類によるものであります。5分類の原因としては受付表の用紙に不備がある場合です。10ページを開き願います。再加断の9、次回の検査予定の備考欄のうち2年後本格検査にチェックがありますが、判定が A1 なのか A2 なのか明確に記載されていない場合には、事務局が担当医師に確認せず誤って A1 と分類している場合であります。もう一度3ページにお戻りください。同様に通常診療へ移行欄の計が訂正前28から26に減少しております。この場合は受付表で保険診療に移行にチェックがあるが、その理由等の記載がないが、事務局が担当医師に確認せず通常診療と分類していることが原因であります。二次検査の結果、濃厚結節の所見により経過観察に移行する方の他に、二次検査結果として A2 判定であっても他の疾病が原因で継続的に診療する方もおります。これらのケースも含めて事務局で一律に経過観察者と分類し集計していたことによることが原因であります。以下第9回から第12回まで個別に訂正項目の内訳及び理由を記載しておりますので参照願います。最後に今後の対策について説明いたします。2ページを開いていただきたいと思います。受付表の様式を改め分かりやすいものにいたします。また下の図にもありますように、二次検査結果のデータ集計管理検査等を行う専任チームを新たに設け、データの管理業務を徹底します。同時に第三者との集計値の突合作業を定期的に行うようにいたします。これらの再発防止策を設けることにより、今後このような集計誤りを繰り返さないように徹底して参りたいと思います。以上が今回の甲状腺検査における資料訂正の概略でございます。はい、ありがとうございます。委員にはすでに知らせがあったと思いますが、何か委員の中でお発言ございましたら示してみますか。一つは手続きの問題なんですけれども、私はこの件については新聞記事で知ったんですけどね。今日示された追加資料の1枚目は、私初めて見るもので、原因あるいは対策というのに書いてあるものです。おそらく記者会見ではこういったことを説明されたんだと思いますけれども、我々委員がそのことを新聞で知るというのはちょっと問題があるんじゃないかというふうに思います。集まって説明するというような言葉では難しいと思いますけれども、あるいはそのこの委員会を待ってですね、記者会見をするというのはちょっとそれの必ずしもこんなしかないというふうに思いますけれども、少なくとも情報は速やかに委員には伝えてですね、新聞出た後でいろいろ聞かれた場合に知りませんというふうにならないようにしないと、この委員会のオーソリティが疑われると思いますので、そこは改善した方がよろしいだろうというふうに思います。これが一つです。よろしいですか。はい、どう。会議の上担当しております課長としてお詫び申し上げます。本日のこの案件につきまして、先週の金曜日詳細が現在お伺いしますような状況を判明したところでございますが、その時点で先生方の方に私どもとしましてはちょっと郵便でお送りさせていただいてはいたところですが、やはり、それ以外も含めて早めに
先生方に情報が届くよう今後注意してまいりたいと考えております。申し訳ございません。よろしくお願いします。2枚目以降は郵便でもらったんですよ。1枚目もついてました。ああそうですか。あ、申し訳ありません。それからもう1点ちょっとこれ、ミスの状況を拝見すると、繰り返し同じようなミスがですね、起こっておりまして、数も少なくはないと思いますね。どうしてこういうことが起こったのかということに関してですね、現場の状況をちょっと知りたいんですけどね、つまり非常に忙しくてですね、大変な数のデータを扱ってますので、処理しきれなかったということなのか、あるいは処理している人のトレーニングが不十分であったということなのか、その辺の事情をちょっと、私部門長の鈴木の方からお話しさせていただきます。まず多忙であったことは間違いありませんけど、そういう理由ではなくて、これを繰り返すということより、こういう、集計ミスが判明したというのはかなり前からそういう判定になっていたということは、ある意味医師側と事務方の判定の、二次検査というのは最初少なかったものですから、非常に少ない中では一対一対応でちょっとしたことで分かったものが、いろんなパターンの人が増えてくる中で、もっときめ細かい判定の区分をしなければいけないのが途中で、初期のルールのまま伝わってしまったということが一つ反省点でございます。でやはり数が増えてくると、これは通常の研修と違ってそれぞれの人に対して対応しなければいけないいろんな事情がございますので、そこに対する細かい区分をするというのが少し、数が増えるにあたっていろんなバリエーションが増えたということ、それに対して、医師側の判断と事務方の判定基準というのの目的が多少ずれてたということがあって、そこに関して後ほど気づいて、それはその都度我々データベースというのはそもそも元データがあるんですけど、それを見て、突合して合わないところを直していたんですが、それが相当前からあったということが判明した。その判明したのは単なる形状の誤りだけじゃなくて判定の誤りということで、かなり前にまで遡って、報告させていただきました。詳しいところはですね、またこの公表性に関しましては部会の方でもですね、やはりそういうその原因や背景などについてもう少し詳しく説明してもらってですね、考えていきたいと思いますし、もう一つもう一つ訂正があるんですね。もう一つ訂正がありまして、先ほどありました追加資料の2についてご説明をお願いします。はい、健康診察部門にもご案内しております。よろしくお願いいたします。最初に、受診者数掲示に、誤りがありましたことを、本当に皆様、県民の皆様にご案内したいと思います。どうもお願いします。追加資料の2をご覧いただきたいと思います。第12回の、県民健康管理調査の検討委員会において、ご報告いたしました平成24年度の健康審査実施状況におきまして、一部の受診者数に訂正がありましたので、ご報告いたします。平成24年度の16歳以上を対象とした県外個別検診におきまして、受診者数を3057報告いたしましたが、そのうちの2名の方が実際には受診していなかったということが確認されました。このため3055に訂正させていただきます。このご祝儀に至った経緯でございますが、検診業務代行実施機関から提出された承諾書の中に、承諾書の提出はあったものの受診の実績が確認できない方が2名分に含まれておりました。この2名は、受診した方で実績報告分を漏れたものというふうに認識して前回報告しました。その後、検診の代行、事務代行、実施機関に、実績報告数の確認を行ったところ、この2名は受診していないということが確認されたために、受診者数の訂正を行うのでございます。
今後は最終的にその受診実績の確認という作業を徹底してまいりまして、このようなご出費がないようにしていきたいと思います。以上でございます。ありがとうございます。でしょうか。私からも皆様方大変なことは分かっておりますけれども、冒頭にご説明があった通り、やはり間違いというのは、そもそものデータの信頼性信憑性に影響を与えかねないものでございますので、ぜひとも今後も再発のないようにお願いをしたいということは申し上げておりたいと思います。加えて何か発言がなければ先に進ませていただきます。それでは次に甲状腺検査評価部会という件について今度は私が謝らなきゃいけないので、本当に前回の検討会の時に、次回開催までの間に部会を設置し開催したい旨発言を申し上げまして、人選それから開催時についてはご承認をいただいたところでございます。それから残念ながらというか私の責任の悪さもあってですね、多くの時間を使ってしまい、現時点で開催できておりません。これは委員の皆様にはお詫びを申し上げなければならないと思いますし、期待をしてくれておりました多くの県民の皆様にも申し訳なかったと思ってございます。原因について簡単に申し上げますと、あまり言い訳のようなことは言いたくはありませんが、検討委員会のですね、専門家の選任にあたりまして、多くの方から検討委員の皆さんの中からもご推薦などをいただきました。で、当たっている前にですね、福島県のこの県民健康管理調査との関係について、実はあまり関係はないといいますか、独立性を高めるという意味からも関係のない方を選びたいということを申し上げたことをご記憶にあると思いますが、そういう方が非常に少なくございまして、実は何らかの形で関わっているというようなことが複数回ございました。従いまして人選に非常に手間取ったのが一点でございます。からもう一つは非常にお忙しい先生方でありまして、日程調整何とか試みたんですが、どうしても過半数の委員の皆様の出席がかなわない、特に新任の先生方の出席について非常に難しいということで、事務局にも私はかなりお願いをしたんですが、相手のあることでございまして、そんなことでできなかったということでありまして、これは、本当に申し訳なかったと思いますが、本日は、現時点で、設置要項、それから人選、それから人選に伴いまして内閣、それから開催の日程について決まっておりますので、そこについては私から説明をさせていただきます。本日お配りの資料6ですね、一番後ろにあると思いますのでご覧いただきたいと思います。甲状腺検査評価部会、設置要項は市のとおりでございます。部会費につきましても一番ランクページに出ております。ご覧のような方々で構成をさせていただきたいと思っています。今事務手続き中だそうでございまして、正式に了解を頂いて承諾書をいただいてメンバーということになります。第1回の部会につきましては11月27日に開催の予定でございます。部会長の選出、部会長の指名、それから甲状腺検査についての議論をするようにしております。ご覧のように第2回目につきましてはこの議論を経て決めてまいりたいと思います。このあたり何かご質問ご意見あるいはご指摘があればどうぞ。日本医科大学の清水ですけれども、この部会員のメンバーの私の転職のところでですね、日本甲状腺外科学会理事長となっておりますが、先月に燃えましたので前理事長あるいは削除するかもしれない。よろしく失礼しました。他に何かございますでしょうか。このメンバーにつきましてもですね、この第一回の会合を開かせていただいた後でメンバーの中から専門領域その他によって追加あるいはオブザーバーの参加などを希望する声があれば柔軟に対応してまいりたいと思います。ございませんか。それではこの件はそのようにさせていただきまして、続きまして、本日は少し途中退席ということでございますので、甲状腺の話を、先にさせていただきますが、よく続
会談の方は終了してもらいますか。それでは説明をお願いいたします。はい、では資料2をご覧ください。部門長の鈴木の方から説明させていただきます。資料2の1ページ目には一次検査の進捗状況結果概要が出ております。今回は割とシンプルにまとめた形になっています。23年度、24年度、25年度それぞれの合計が4万1000、13万、5万8000というのを合計して受診者数が23万8786名受診対象者28万9960名中 82.4% が受診されています。うち県外者は5611名が含まれております。で、判定結果が出たものはそのうちの 94.5% で、その結果に関しては A1 判定が12万1525名の 53.9%A2 が10万2453名の 45.4% で B 判定が1558名の 0.7% でございます。で C 判定は1名、24年度の1名のみでございます。で結節のほうの人数割合に関してはその下の欄に出ております。でなお市町村別のデータに関しては後ろに後ほど別点に資料として出ておりますので後ほど時間があれば説明したいと思います。結節納付の人数の割合ですが23年、24年、25年度を合計して、結節 5.1 ミリ以上いわゆる B 判定になる人が 0.7%、 1541名そして 5.0 ミリ以下いわゆる A2 判定になる人が1169名 0.5%、 納付に関しては 20.1 ミリ以上いわゆる A2 判定になる人が11名で 20.0 ミリ以下の納付というのはいわゆる A2 判定ほとんどがここに入るわけですけど10万2583名の 45.5% であります。では次のページをご覧ください。次のページが二次検査でございます。二次検査に関しては福島医大で25年6月から実施体制の充実ということで検査の促進を努めて、後ほど見ていただくこの下の棒グラフのように急激に受診者数、初診者数を増やして、対応しております。また福島医大以外にも7月下旬から郡山市、いわき市の2カ所で、二次検査の拠点、施設を設けて実施しております。で、その他に県外検査ですが今年11月の20日以降から県外でも二次検査の実施が開始されます。で進捗状況がここの表に出ているとおりでございます。対象が1559名中1148名、 73.6% が9月30日現在で受診されております。そのうち二次検査が確定した人がその都内の897名 78.1%、 これは1148名中の 78.1% であります。でそのうち A1、A2 といわゆる B 判定で二次検査、 B 判定ないし1名の C 判定ですが二次検査に来ているんですが再度見直したとか微妙な方もいれば時間的な経過いろんなことで A1、A2 に判定が変わった人が55名 6.1%、 240名 26.8%、 32% ほど A1、A2 いわゆる診断が変わったものがいるということでございます。で右側の 通常診療等と書いて、この方の上に次回検査と書いてありますけどこれは一般的にですこういうふうになった人は二次検査に回ってない人の A1、A2 の次回の検診を進めるわけですので基本的には次回検診を進めるというグループになります。ただ二次検査に来られますのでもうその中でいろいろな事情先ほど冒頭に申したように他の疾患が結節以外に偶然に見つかった場合は病院に通いますのでそこでその我々の方から紹介をするとかいろんな事情がございますので、A1、A2 イコール次回検査ではあります。ただこれは A1、A2 の方は基本的には次回検査を進めるグループだということでございます。で次の通常診療等というところに書いてある602名 67.1% が B 判定で、超音波検査等を施行して、おります。でその中のうち277名 46% は細胞診まで実施している。
ここにも一つの診断基準があって、超音波検査のみで、経過観察で十分だろうという方と、細胞診までしないと良悪性の鑑別ができないという方がいると、これが 46% で、残りの 54% は超音波検査のみで、いわゆる経過観察、経過観察というのはこれも一般的に通常診療、ここで、経過観察になりますけど、この後一般診療として、経過観察をお勧めするというものでありますので、ここにはそれぞれの検査者受けられた方とやご家族と の話し合いがございますので、進めるということでございます。で、実際277名、 46% が細胞診をしたということであります。通常保険診療、通常診療に移行した場合は6ヶ月または1ヶ月もの経過観察が大半ですが、人によっては1ヶ月も3ヶ月もの方もいます。また悪性ないし悪性を疑いというようなものがある場合は、その後細胞診指導後通常の診療で検索をして治療等まで至る方がいるということでございます。で、3ページをご覧ください。選手球細胞診の結果ですが、今申し上げた選手球細胞診277名中9月31日現在、というかこれは9月31日現在ですけど、59名が悪性ないし悪性疑いが判明しています。で、そこに23年度、24年度、25年度それぞれの人数が書いてありますが、当枠の枠の中で全体が59名です。そのうち手術例が27例で、良性結節が、手術の結果良性結節と判明したのが1名、あとは補助線がんと判明したものが26名で、乳頭がんなんですが、今このうち1名は検査が再検査になっていまして、いわゆる専門家に、複数の専門家に聞いておりますので、確定診断から戻って今検討中に変わりましたので、25名プラス1名が検討中ということになります。精査は 男女比で、25対34、平均年齢が 16.8 歳、震災当時の年齢が 14.8 歳、平均腫瘍径が 14.9 ミリであります。で、この細胞診で悪性ないし悪性疑いであった59例の年齢成分、その中には術後良性と確定診断が出た1例を除いております。それの年齢分布をここに示しています。上段が震災当時の年齢分であります。下段が診断時、二次検査時の時点での年齢の分布を示しています。で、震災当時の年齢ですと、通常は、放射線の影響というのは0から5歳に強く影響を受けられている。その0から5歳に対しては現在のところ認められております。4ページをご覧ください。その放射線の影響のこともある考えまして、前回の検査でも検討委員会でもご指摘いただいた基本検査との結果はどうだということで、この細胞診による悪性ないし悪性疑いの59例の基本調査の結果との関係を示しております。提出された方が59名中21名 35.6% ということであります。で、うちに1ミリシーベルト未満の方が12名 57.1%、最大で 1.8 ミリシーベルトの方が一番最大であります。で、年齢分、震災時の年齢と実効線量の区分別が、あと男女別に示されているとおりでございます。で、両括弧4が血液検査および尿中要素、これも二次検査でのみ行っている検査でありますけど、血液データで甲状腺機能に関しては悪性なし悪性疑いと、その他の二次検査の受診者1087名と比較しましても、いずれもフリー T4、フリー T3、TS 値に関しては異常値の割合は極めて低いということでございます。また、特に悪性なし悪性疑いの中の異常値の中には、すでに、通常治療をされていることで甲状腺機能の異常が見つかっている、すでに治療されている方が含まれております。あとはサイドグロビンの値は腫瘍がある悪性なし悪性疑いの方が若干高いということ、あとはサイドグロビン抗体という TGAB という5番目のところですけど、そこも腫瘍があるのがやや高い、これは通常の報告と一致しているような値であります。あとは TPO 抗体に関しては特に差がございません。
あとは尿中要素に関してですけど、前回も申し上げましたが、食事中の尿度分はどのくらい取っているかというのを1回尿で、1次尿で取っているわけですが、これに関しては非常に幅が広くございまして、悪性ないし悪性疑いと、一応二次検査に来られたその方、その他の方と比べても、この時点では明らかな差は見出せないということでございます。で、5ページをご覧ください。市町村別の、市町村別は全て後ろにということですが、この今回までは一応この二次検査の結果、悪性ないし悪性疑いということに関しても含まれてますので、一応市町村別で、出しております。23年度と24年度、23年度がほぼ今、216名中188名まで終わりましたが、そのうち悪性ないし悪性疑いの方が13名で、悪性ないし悪性疑いの一次検査受診者からこの悪性疑いの数を割った数字を出しますと 0.03% になると。で、市町村間の差というのは大きな差はありませんが、特に川内村は前回も申しましたように1名で人口が少ないということで、周辺の3町村と合わせて考えると似たような値になるということで、今のところはここだけは特異的に高いというような認識はございません。24年度に関しても同様の結果で、前回はまだ進捗率が少なかったんですが、ここも971名中839人まで終わりましたので、全体で44名の悪性ないし悪性疑いが入って、全体のパーセントは 0.03% と、ほぼ同じ割合で推移しています。25年度に関しては今二次検査が始まりまして、まだ確定して悪性疑いが出た人が1名だけですので、ここに関してはまだこれから検討は必要かと思います。で、6ページをご覧ください。本格検査の実施について、23年の10月から26年3月まで実施する先行調査に続きまして、来年、平成26年の4月から本格検査という名前で、実施をいたします。で、今までの先行検査については両括弧1に概要を書いております。で、両括弧1の A が先行検査の概要です。で、E に関してご覧ください。本格検査実施に向けての変更点をここに記載してございます。検査対象者に関しては先行検査時の対象者に加えて、平成23年4月2日から平成24年4月1日まで出生した方に拡大して合わせて、おおむね38万5千人を検査対象者に増やすということでございます。で、実施期間は平成26年4月から平成28年3月までの2カ年で、対象者全員を検査する。その後は20歳まで、2年ごと、それ以降は5年ごとに検査を実施、長期にわたり検査を実施。これはその A に書いてあった先行検査で、次回検査は26年4月以降、20歳までは2年ごとというのを記載していましたが、ここが本格検査でももう一度全員を回ってから、その後2年後と5年後とということが長期にわたり行っていると。で、実施期間に関しては県内検査実施期間で今後行うというのが当初からの目標ですが、それに比べて県外検査実施期間および合わせて福島医科大が一次検査および二次検査を実施する。一次検査実施体制としては未就学時、学生社会人は県内検査実施期間が主体で実施、検査体制が整うまでは公共施設における検査も併し実施するということになります。小中高生は各学校に出向いて出張検査を実施する。県外居住者は県外検査実施期間が実施する。二次検査体制に関しては県内実施期間、県外実施期間、あと福島県立医科大において適切な検査に努めるということで拠点化を図っております。で、右の7ページの2に検査スケジュール、上が先行調査のスケジュールでしたが、下が先行調査、本格調査のスケジュールでございます。薄い方が26年度に25市町村、郡山まで出てまいります、白川まで出てまいります、ここのところで、残りのところが27年度が34市町村を2年で行うことになります。4番目、甲状腺検査詳細情報の開示請求手続き、これが簡素化するということで、ここに書いたような手続きになりました。
いわゆる本人確認等について、戸籍証本等の提出を求めず原則としない以来から、そうしている検査のお知らせ、または検査結果通知お知らせの写しを持って確認する。で、開示請求者と複数回行っていた手続きを原則1回の手続きに完了させる。提供に要する費用の負担を求めないなどでございます。これに関しては、詳しい内容はホームページの方に掲載しています。で、8ページ以降は市町村別の内訳ですので、後ほどご覧ください。で、10ページだけ説明させていただきます。資料に、都道府県別一次検査受診状況、いわゆる県内で、一次検査拠点施設がございますが、その県内の拠点施設で、検査を受けられた5611名の受診者数と、各県の県外の実施期間数を書いております。このような形で、県内でやっていますが、まだまだ足りないところに関しては、契約を増やして、適宜利便を図っていきたいというふうに考えています。以上でございます。はい、ありがとうございました。ちょっと一つだけ確認させてください。先ほどですね、今、再往診で悪性ないし悪性疑いだったという2名の年齢性を打っておっしゃって、高校では1例を含まないと書いておっしゃったんです。これはちょっとこの括弧内に含めてありますけど、これ考えてみると、58しかないのか、これ含まないということでよろしいですか。このグラフです。はい、間違っておりました。1例含まないということでございます。なお、もう一度確認しますけど、今までは含んでおりませんでしたので、はい、ちょっとした。何かご質問、ご意見がありましたら、どうぞ。双葉病院の西坂ですけれども、鈴木先生、大変構造的に関しては NNC にやっていただいて、大変評価しております。ただ、ちょっとお伺いしたいことがありまして、3、4点ちょっとお願いしたいと思います。二次検査ですね。二次検査。この受診率、2の2の一番上です。二次検査受診率 73.6%、まあ、4分の3弱ということですが、これで満足しているかどうかということですね。二次検査はもう少しちょっと高く出さないといけないんじゃないかなと思っていますが、その対策をどう講じているかお聞かせいただきたいことが一つ。それから、資料の2の2で、ページ数が3ページになりますかね。吸引細胞診のところで、ウというところがありますね。そこのところに、腫瘍径が3センチぐらいですね。これ30ミリですから、3センチですとこれは相当経過の長い腫瘍だと思われますが、こういうケースが結構あったんではないかと思うんですね。そうするとこういうケースやなんかはこの震災前からあったものかどうかという、そういう推測をされる場合があると思うんですね。そういう区分けはしているかどうかということが一つですね。それから丸の4の4になりますが、血液検査の方で細胞グロブリンのところ、ここに向かいますね、括弧4というところで、これはこの異常値の中では非常にちょっと高く出ていると思われますが、これを検診項目の中にきちんと入れていく必要もあるのかなという感じがしますが、二次検査の時にそれで十分だということでしょうか。その辺のところ、あともう一点だけですね、県外者の受診率がちょっと低いと思うんですが、その辺の対策をどうするか、その辺をお伺いしたいと思います。どうぞお願いします。ありがとうございます。まず決してこのまず1番目の二次検査の受診率ですけど、これはどこまで上がるのかというのは今見ているところでございます。で、今日々、今日は9月30日までのデータで出していますが、今毎回報告を聞いているところを言うと80に近いところまで上がってきています。で、今度は逆にですね、これは我々だけができることではなくて、二次の検査拠点を多く増やすことで、やはり近くに来ていただくという利便性、もしくは我々大学の方はキャパシティを十分に備えられることができましたが、今度は遠くて来れない、いろいろな事情があったり、あとやってる開催施設が連日やってるわけじゃないということもありますので、
いろいろな都合で来れない方がいるので、そこに関するどうしても来れない方はこれからまずは単純に率が上げたことは上がったんですけど、ここからの伸びをどうするかということは、少し課題で今ここに検討しているところです。そこにおっしゃる通りですので、もう一息考えたいと思います。だいたい80弱くらいまでは今近づいているところですけど、どこまで伸ばせるかということは今後もう少し課題があると思います。で、2番目の30ミリということですけど、これに関してはここのいつも聞かれるんですけど、大きさだけで腫瘍のものを考えるということはなかなかできないものです。腫瘍系が非常に大きくても、実は液体を伴う膿胞の中に腫瘍があって、全体を測ると液体のところなので、大きく測れるものもあれば、非常に小さいけど悪性度の高いものもありますし、小さくてもリンパ節転移があるものもあるし、大きくてもリンパ節転移が全然ないものも穏やかに育っているものもありますので、なかなか大きさだけでは決めかねるところがあります。あと今大きさから震災前か震災にできたものかということはございますが、基本的に甲状腺の腫瘍に関して、いつ頃できたかというのはその場で瞬間的に分かるものではございませんが、一般論として、甲状腺の腫瘍というのは非常にゆっくり育ちますので、長い年月をかかったことは予想される。ただ一人の方にこの人はいつだということを明確に答えることはできないということで、集団としては非常にゆっくり育っているものだということは想像されます。で、何度か前にも話しましたけど、一点だけで見るんじゃなくて、非常に急激に増大傾向がある場合は遡ってそれは非常に近いうちにできたということはあるかもしれません。あまり経過を見ている中でもサイズが変わらないものというのは非常に穏やかな育ちをしてて、かなり前に出来上がったものではないかということは推測されていることでございます。あと3つ目のサイログルミンに関してですけど、これは有意差検定も今しておりませんし、強いて言えば腫瘍があるのでそうかなという程度でありまして、一般的に甲状腺疾患ではサイログルブリンは、肥満性の疾患、あと炎症でも上がりますので、サイログルブリンが高いことで、腫瘍マーカーには一切ならないというのは通説でございます。ですからそれをやると偽陽性が山ほど出ます。ですので一次検査のスクリーニングに使うというのは全く無用だというのは言われていますので、今回も私の説明がちょっと言い過ぎたと思います。これは有意差があるということを申し上げたのではなくて、やや高いのは腫瘍があるから程度かということで、ここに関してはむしろあまり意味のない表現をしたと思います。改めて、訂正いたします。スクリーニングにはならないということで、手術をされた方、全摘をされた方とかのモニタリングマーカーになるものなんですけど、甲状腺を全部取ってしまわない限り、残っていると良性でも悪性でもいろんな変化でこのサイログルミンというのが動きますので、あまり悪性に特化したマーカーではないということです。あと、検体受診の受診率を上げるということはまさにその通りだと思います。で、そこに関しては一つは未だに県外に避難されている人、移住されている人に対する対応もですけど、ご存知のようにもう2年以上経ってますので、対象の16から18歳の一番上の方はもうすでに進学就職をされて、福島県以外に多数出ております。その方たちを、もちろん帰省してきた時に検査ということもありますが、それ以外に、それぞれの地で、経過を見ていけるように受診勧奨をしようということを今試みております。で、そこに関しては、我々動きはしているんですが、県外で受診している人たちの動向を把握するのに少し時間がかかっています。で、それが明確に分かり次第、それに対応する対策を立てるということを今朝も会議をしていましたが、そういうことで今考えております。やはり特に18以上の人の受診勧奨、高校卒業前に説明を加えるとか、いろんなことがありますが、今後そういう人たちが自分で受けてもらえるようなシステムを作る。以上でございます。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。どうぞ。日本大学の清水ですけど、鈴木先生、いつも大変なご準備でご苦労されております。私、2つちょっと質問させていただきたいんですけど、1つはまず3ページの、選手区民再方針の結果の概要のところで、アーイーブと、つまり23年、24年、25年 の、 データが出ておりますけども、悪性内視、悪性疑い、
の人数がですね、14人、40人、1人と、1例と、まあ、25年度はまだ継続の途中であるということです。それ23年度も4月以降だと思うので、募集団はもちろん違うと思うんですけど、これ、これだけ、症例数、陽性ですね、陽性または陽性のための症例数だけ見ると、44例と、まあ、24年度が圧倒的に多いわけですけれども、これは募集団に大きな差があるというふうに解釈してよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。5ページをご覧ください。5ページの市町村別で見られた方が分かりやすいかと思いますが、23年度と24年度、これの合計が 0.03% と同じ率であるということと、細かい市町村別に先ほど私が申したように人口が少なくての差がありますが、大きな流れとしては市町村間に差がないと、はい、年度間にも差がないというのはこれお分かりいただけると、はい、こういう数字を見て感じるんですけども、やっぱり募集団によって大きな差が出てくると思いますね、はい、例えば今後でも被災者非被災者の検査のために4000人ぐらいですかね、やってらっしゃると思うんですけど、それともそういう人たちとジェネレーションの比較をするときに症例数といいますか陽性数、そういう例数で出すとなかなか分かりにくいところもあるので、パーセンテージで出していただいた方がこの要約のところにですね、していただいた方が分かりやすいかなというふうに思います、はい、それからもう一つ先今県内のことの話題になりましたけれども、これから先さらに将来にわたって福島にずっと18歳以下の人がいることはなくて全国に散らばって、あるいは海外にいる場合は、そういう人たち のフォローアップをしっかりできるかどうかということと、それからもしそういう場合にですね、以前新聞で健康手帳を被災者に発布するというようなこともあったと思うんですけど、それはどういうふうになってるんでしょうか。それだけちょっと、つまり比較をですね、ジェネレーション同じ例えば福島原発の後の影響かどうかっていうのは、やっぱり比較するには同じジェネレーションの非被災者との比較を、膨大な数なんですよね、募集団を多くしたところで比較をしないとなかなか結論が出ないかなというところもあるので、教えていただけたらありがとうございます。今日環境省からもいらっしゃってますけど、環境省が日本乳腺甲状腺超音波医学会に委託して4300数十名ですけど、弘前、山梨、長崎で、行った、福島と同じ方式で行った検査というのは、A2 判定、B 判定とも福島の頻度より高いというのは前回も報告されていますけど、先生が今おっしゃった悪性ないし悪性疑いということに関しては、今のところはそういう公表はされていませんので、そこがもしそういうものがもし出てきた場合には比較するというのは一つの大きな話になるかと思います。あとはもう一つはですね、福島県も疲労ございますので、これから今会津の方に参りますが、かなり線量が極めて低い方になりますので、そういう線量間の比較ということも一つ参考にしなければいけない。ただ、甲状腺に関しては一つこれから注意しなければいけないのは、食事やいろんな環境因子によって甲状腺の発生率というのは非常に違うので、これだけ、逆に面積の広いところで比較するというのは日本中もそうなんですけど、それだけの因子ではないということを考慮しながら見ていかなきゃいけないということはありますが、確かに一つそういうことは考えられるかと思います。あと先ほどから言って23年24年でも、23年度は線量の非常に高い地域の方が対象なんですけど、ただ個人線量自体はそうではなかったはずなんですが、高い地域もその後の地域も今のところ下がらないということは一つの事象で、高いところも低いところもそれぞれ、あるでしょうけど、今のところ大きな差はないというのは一つの結果です。はい、よろしいでしょうか。何か他に、関係者環境省の方からです。今チーム先生の方から他地域のという話があります、前回も同じようなご質問があってお答えしたような気もしますけれども、4000人のうち40名余りの方が二次検査、福島県というところの二次検査に
討する方がおられまして、まあ、その方がその後どうさらに通常の診療の中でどういうふうになっているかというのは今あの調査をしております。まあ、ちょっと時間がかかるかもしれないんですけれども、あの調査結果が出ましたらあのこちらの方でもご報告させていただくような方向であの検討したいと思います。ありがとうございます。長崎大学の高村です。鈴木先生の毎回の非常に詳細な説明いただいて本当にありがとうございました。一つだけ確認させていただきたいんですけれども、2の6の今後の本格検査に実施になって、検査対象に、平成23年4月2日から平成20年4月1日までに出生した方に拡大するというふうに、書かれています。これは、まあ、というふうにはじゃあ体内で事故当時いらっしゃった方を対象として、はい、ということになります。それはあの学年で区切らないと、県の国の時はあの12月31日までっていうようなデータもあったかと思うんですけど、やはりあの日本では学校を学年で区切った方がいいだろうということで、その学年1年分ということで。ありがとうございました。臨床心理士会の成井です。いつもありがとうございます。あの心理士としてやはりあの数字の誤りが非常にあの保護者さんの不安を煽ってしまうということをとても懸念します。で、あのいらぬ憶測を呼んでしまう、せっかく落ち着いてきた思いがまた揺らぐというようなことが起こるので、ぜひぜひ今後お気をつけいただきたいと思います。でもあのこの数字があの指摘されるこのことを契機に全部洗い直していただいたというあのすごい誠実な対応をしていただいてありがとうございます。私の申し上げたいのはもう一つあります。あの実は私あの7月の28日から2週間ほどベラルーシへあの行ってまいりました。でそこでですね、10カ所ほど医療機関とそれから健康増進プログラムをやっている施設とを回ってきました。でそこであの実は臨床心理士が訪問したのは初めてだということで、あの臨床心理士さんだからこそお伝えするということで、あの国立甲状腺がんセンターのユーリア・デビチック学長と大井がドクターあの心理士の方でもあるんですけども、その方からあの伝言をもらっております。でそれをお伝えしたいと思います。あのまずはあの甲状腺がんというのは非常に治療しやすい病気なんだ、それをよく分かってもらった方がいいっていうふうに言ってました。であの死亡率は全然上がらなかったそうです。そしてあのこの大体あの甲状腺がんはここの治療機関が一手に引き受けて手術をしているんですけれども、あの1300人ほどの手術をしたそうです。甲状腺がんの摘出のそのうち の甲状腺がんで亡くなった方は1300人のうちたったお一人だったそうです。たったという言い方はどうか分かりませんけど、あとの方は皆さん甲状腺がんは治ったそうなんです。ところがあの問題だったのはそれからうつ病になったり、あるいは自殺をしたり、あるいは不安障害になったり、アルコールやあの薬物の中毒になったりすることの方が非常に多かったと。それが私たちの後悔だと言ってます。私たちは知識が足りなくて甲状腺がんの手術をして治せばそれでいいんだと思ってたけれども、実は甲状腺がんの手術をするということはその後の人生においてその子どもたちが人生の節々、すなわち結婚それから出産、そういったような契機に人生イベントの度ごとに自分のその病気と向き合わなきゃならないことが起こってくると、そのたびにすごく揺さぶられて不安定になるので、あのぜひ甲状腺がんの手術をした子どもについては必ずカウンセリング、あるいは心理療法、それをやってほしいと。そしてそれもあのそういう人生イベントを経過していくぐらい長いスパンで考えて、あの精神的なサポートを持続していく必要があるんだと、それをぜひ日本へ帰ったら伝えてくれと言われました。なのでここでお伝えして、あの鈴木先生にその辺の工夫をお願いしたいと思います。ありがとうございます。あのここから少
少しお返ししてよろしいでしょうか。本当にありがとうございます。まさにその通りで、私どもも不要には言えないことなんですが、確かに非常に予後のいい病気で、まあ簡単に言うと心配なさんなというような病気なんですけど、やはりどうしても小さいお子さんに病気ができると皆さん心配されます。でそれで我々清水先生もそうなんですけど、我々甲状腺の外科をする人間はですね、この一生を全うできる非常におとなしい病気ですので、手術を命を救うだけじゃなくて、まずそのやった一生の経過を想定した術式やその後のケアをするというのが重要で、ですから我々西洋製、傷もきれいにするといろいろ備う人の生活スタイルに合わせた術式を選択するとか、いろいろそういうことを考えて、非常にもっと長いスパンですから、もう当初から、結婚、出産、将来の言葉でお話をして、そういうことが普通にできる、普通の生活ができるということを伝えているので、先生がおっしゃったように、個人にそのお子さんたちに対しても十分なケアが必要だと思います。で、我々ができることは、この社会、日本の社会で周りにそういう偏見を抱かれないように、十分に我々が甲状腺疾患というものの特徴、かなり違うものだって、そこを皆さんに、まあ、我々今地元からやってますけど、日本中に知っていただいて、甲状腺というのはまず慌てなくていいんだ、よく考えて、ちゃんと対応すれば大丈夫なんだということを伝える、社会に伝えることと、本人たちや親御さんへのケアという、この両方が重要だということを認識しておりますので、実現したいと思います。カウンセリングを両方やってほしい。だからカウンセリングを手術をするときから、もうカウンセリングを始めて、ずっとカウンセラーがついて、その人たちに、そういうような、そしてそういうなんかシステムを作る必要がある。実はつい今そういうような動きが始まっておりますので、実現したいと思います。今二次検査外来からそういうことをやろうかと思いますが、もっと具現化したいと思います。ありがとうございます。どうぞ。今の件なんですけれども、やはり二次検甲状腺二次検査という場合は、やはり D 判定で来られますので、まあ、受診者および保護者の方で大変心配されているんですね。ですから、そこは単なる検査ではなくて、まあ、ご指摘の通り、我々もですね、臨床心理士、あるいは保健師、あるいは看護師等を配置してですね、心のケアに対応できるようなシステムを今構築しておりますので、今ご指摘になったように手術前、手術後の方も長期にわたってやはり心の対応というのが非常に重要だと思いますので、まあ、その辺も見せながら構築したいというふうに考えています。はい、ありがとうございます。とても大事なポイントだと思います。医大を上げて、あるいは県を上げてということになるので、どうぞ。甲状腺がんの検診は、これは本当に今まで世界でもやったことのない制度でですね、そのまま検診しなければ何事もなく一生持ったままのがんをこう見つけてさらい上げているっていう、そういう側面はどうしても出てくると思います。ただこれは、毎日のその事故の影響を、より早く、初期の段階で見つけるためという、その目的が県民の方に理解されているという、その前提で行われているということなので、それを引き続きですね、理解いただくように、この検討委員会としても説明を続けていくべきだというふうに思います。でその上で一つご質問があります。県外の受診者の、受診率が低いというご指摘がありましたけれども、今いただいているこの表では対象者数に対して受診率、全体の受診率は出ています。また、県外の受診者数も出ています。ですけれども、県外の対象者数がわからないので、県外と県内の受診率の違いが見えません。
分かりましたらそこを教えていただきたいと思います。それで、その事故当時から避難している方、それから、年齢が進んだ大きくなって高校卒業して、そのお子さん自身が県外に出ていく方、両方いらっしゃると思いますけれども、まあ、昨日環境省、それから原子力規制委員会両方の会議がありまして、そこでの議論とちょうどこう結びつく、感想を持つんですが、避難をしている方、県外に避難している方も、県内に避難している方も、また、今後その期間を考える方も、同じくその選択を尊重しようという、そういう防衛を規制委員会、原子力規制委員会としては行いました。そうしますとですね、この県外で受診する方の、受診しやすさ、それから今ご指摘のあった長期にわたるカウンセリング、こういうことも、県内にいようと県外にいようと同じように手厚く受けられるような体制作りが必要だと思います。で、その体制につきましてはきっとこの環境省の委員会でも議論する対象になると思います。そういうことで関係している、省庁も県もまた委員会も別々にありますけれども、同じところを目指して、同じようにこう同じ理念でサポートをできるようにしたいというふうに思います。これは感想です。ありがとうございます。最初のご質問なんですが、非常にありがたいことなんですが、一生を取らなくていいものを、いいものを原発の影響で今回調べて取ってしまっているわけではないです。実はですね、そういうものというのは大体5ミリ以下の微小がんというもので、そういうものを 取ってはいけないということが ありまして、診断基準というのがあって、それで B 判定というのは5ミリ以上で検査をするということになっています。で、5ミリ以上のものでもほとんどは細胞診をしていないんです。超音波だけで安全だ、良性だと思われるものは経過を見ている。その中でリンパ節がもう転移をしているとか、雇用出す神経の場合に近いところに悪性を強く疑わないとか、いろんな事情で小さくても、それは5から10ミリの間で、細胞診をして悪性が見つかることがあります。それは今のところそのくらいのサイズのものが一生取らなくていいものかどうかというのは大きな議論があるところで、大人によっては契約の上経過観察している人もおります。ただ今10年くらい見ている人たちがいるわけなんですが、この対象例の中にもそういう人はいないわけではございません。ちゃんとそういう人もいれば必要な臨床症状があるので手術をされているということで、ここだけはご理解いただきたいと思いますけど、一生取らなくていいものを取ってるっていう認識も、それもそういうものを取ってるってことはございません。そこはご理解いただきたいと思います。手術されたか数方の数のことだけ申し上げたのではなくて、診断の数もです。つまり診断については今回その検査をしなければ診断がつかなかったっていう人もいるのではないかと思うんですね。はい、ただ手術をしないまでもそういう診断を受けたっていうことで本人もご家族もショックを受けるっていうことは多分あると思うんです。はい、それも含めてのことを申し上げます。はい、ありがとうございます。その後県外の受診のことは先生おっしゃる通りで、我々いかにして県外にどのくらいの方がいらっしゃるかというのをリアルタイムに知りたいんですけど、なかなかこれは知る方法をいろんなところに我々の担当者も お願いしたいということがあって聞いてますけど、なかなか分かりません。また人によっては住民票が福島県内にあっても県外にも住まわれている方もいますし、あと学生さんもそうですし、ですからどちらでも受けられる体制を今は取っているところなので、そこに多少タイムラグがあるということ、あとですから県内で受けられなかったときに今度県外も受けられますよという案内をなるべくすぐに出しているんですけど、ですからそこのタイムラグがあって、それを人によっては直接聞いたところを実家に向かえるのでどっちにしようか迷っているという人もいて、なかなかその辺がまだ明確にいかないというのもありますし、それ以外にもまだ我々がわからない県外に避難されている方というのはどのくらい把握されているのかというのは必死になって探しています。で、そこに関してはもう少しいろいろな関係各機関の協力をいただいて明確に分かり次第できるだけやる、あと先ほども申しましたように県外の一時期間が足りないと思われるところは増やしておいて、ただ契約が必要ですので相手もありますので、丁寧に相手と
契約をしながら、なるべくここが足りないというところは行ったり、あと我々が研修がそろっていって、香川とかいろんなところに行って、少し滞っているときは、土日や研修をやっている場合もございます。そういう形で間を詰めながら、なんとかそういう利便性を上げるというか、なるべく早く終わるということを努めたいと思います。ありがとうございます。よろしいでしょうか。はい、どうぞ。弘前大学のところなんですけども、ちょっと先住評価に関しまして、コメントといいますか、したいと思います。2-4 のですね、行革の3で悪性ないし悪性疑いの59例の基本調査結果との関係ということで、これは外部被曝と、甲状腺の、いわゆる疾患との関連を見ていたということなんですが、現状ですね、甲状腺の被曝線量というのはほとんど手がかりのない状況の中で、今後ですね、事故による影響なのかどうなのかを、見ていく中で一つ考えられるのはですね、ホールボディカウンターのセシウムの体内蓄積量だと思うんですね。ですから、もしそういった方のですね、セシウム、体内中のセシウムの 残留量といいますか、そういうのが分かればですね、それとの関連を見ることで、もしかすると、その当時ですね、要素をどれぐらい摂取したかというのが分かるかもしれない。実際こういったことをですね、私たちの研究グループはやってますので、今後ですね、情報交換なりしていければというふうに思っています。はい、ありがとうございます。ホールボディに関しても、ここにはインタビューしてるんですけど、親御さんも含めて記憶がないってくらい低いので、直接提示をいただいてないですから、明確に合わせて、一応きちっと検討したいと思います。あとは1080名だから最初にスクリーニングをした方たちとこういう突合をしてるんですから、今のところはっきりした方がおりますので、そういうのも分からない。確かに先生おっしゃる通りですので、そういうところをこれから合わせて検討したいと思います。ありがとうございます。本格調査に関してですけれども、事故の後に生まれた子どもの甲状腺の検査の意味について、ちょっと私は分からない。で、陽性131は半減期短いですから、3ヶ月ぐらい経てば、約1000分の1以下になってしまうわけですね。でにもかかわらず、事故の後4月からですね、翌年の、4月まで、3月末ですか、その甲状腺の様子を調べるというのは、要するにセシウム以外の原因がですね、甲状腺の何らかの異常に結びつく可能性があるかもしれないという想定で、行われるのか、それともまた別の理由があるのか、そこを知りたいです。僕の知る限りでは、体内に生まれたのは来年、ほとんど、来年、翌年の4月までですので、そうするとギリギリですね、どこまで要素の反撃の要素の影響が体内で、あったのかという、妊娠初期にあった方もいるんじゃないかと思うので、やっぱり体内被曝、お母様のお腹にいたときに被曝をしている可能性がゼロではないと。いうことで、そこに関してチェルノブイリデータで極めて低いというのはあるんですけど、ゼロではないということなので、一応そこまで対象に入れた方がいいのではないかという意見もありましたので、あとは先ほど言ったように学年というのがあるので、やや長い、厳密に言うとやや長いと思うんですけど、やはり学年単位でやらないと、これからの検診非常に非常に単純的に非常に難しい問題が日本では起こりますので、一応学年で切ってあると。高村先生と言われたんです。そういうことだったんですね。すいませんでした。よろしいでしょうか。私もなかなか質問できないのでちょっとその先ほどですけど、ちょっと一つ教えてください。今後のことですね。今後のことで、やはりその2回目は、あとは私の子は何もということを、もう1回ねやろうという話をですね、よくも聞こえるけども大変だなというのを言ってですね、それが一つと、もう一つは、その対象になっている方の、その発災当時の住所というものが、どういうふうにこうトレースされているか、
これ住民票でその対象者を住民票に基づいて現在の住所に基づいてやるということでいくのか、やっぱり当時の住所というものでしっかり追いかけていくのか、これ両方両選びだと思うんですね。すると案内を発送するのは市町村がやると、しかし集計するときには元々いた市町村のところに集計するとか、なんか非常にこう手間を取りそうな気がします。それからいろいろその、住所が変わっていったりするので、現時点ではどういう扱いをしているのかという話と、今後、まあ、長期戦になったときにその住所が変わったときにどういうふうに考えて、つまり、先行計算のときは割合その何て言うんですか、当時の住所を着目してやっていった、で今後長期を考えると実行する側からすると、例えば当時はあの前の方の周辺に住んでいたけど今ああいうふうに住所を移したというのは、まずトレースするというか、住所をどこまで追いかけるかということに関してはですね、やはり今ナンバー制度があるわけでありますし、個人情報保護の観点から県外に出たものに関してなかなか簡単にはわからないということがあります。で、一番は各現在居住している市町村からのデータをいただくということ、あとは個人にですね、我々の方が甲状腺通信といろいろ案内を出して、その時に住居変更があった時は我々のセンターの方にも教えてくれっていう案内を常に出してるんですけど、そういうことをあまり間を空けないでやっていかないと、継続して、住所を取られるということは非常に難しくなります。一方的に探すことはできます。あと複数のところからデータをもらうということは間違いも多数重なり、いや、あと抜けが出るということは非常に注意しなければいけないので、そこに対しては担当者は非常に苦労してますので、なかなか一発スパッと分かるというのは我々からだけは決められないので、本当はもう少し分かりやすいトレースの仕方があるかということは、多分そういうことをきちんと決めて積極的に捉えていかないとドロップアウトしてしまったりすることが大きいと思うんですね。ですから、それは多分市町村のやっぱりや県内の大きいと思います。このことは他に何かご発言ありますか。なければ次に進みます。次は基本調査についてですね。基本調査について局長から説明をお願いします。基本調査を担当しております石川と申します。よろしくお願いします。資料の1に基づきまして、基本調査の実施状況についてご報告差し上げたいと思います。項目として5つに分かれております。1番目の項目、問診票の回答状況および線量推計作業状況に関してです。これに関しましては9月30日現在、全県ベースの対象者のうち484,864人から回答が寄せられまして、回答率は 23.6% となっております。で、早々地区では 44% に達している一方、会津南安土地区によっては 13% から 15% 台やるなど地域によって差が見られるという結果になっております。この結果の詳細は下に書いてあります表1に示してあります。過去2番目、線量推計作業結果通知に関しましては、これに関しましては従来通り放射線医学総合研究所が開発した評価システムを用いて外部被曝の積算実行線量を推計しております。回答数484,864件のうち 91.1% に当たる468,887件の推計作業を完了しているという状況です。で、そのうち446,642件が結果通知済みとなっております。これは表1の右側に示してあります。これは9月30日現在の結果でして、この数値は現在も少し更新されています。で、表1は、大まかな地域区分ごとの結果ですけれども、これを市町村別に、詳しく示したのが別点資料1となっております。4ページ目に、市町村ごとの回答率、通知率等が、記載されております。1ページ目にお戻りいただきまして、続いては括弧3、一時滞在者等からの問診票提出状況等ということで、これに関しましてはこれまで2070件の回答が寄せられまして、1779件、 85.9% の推計が完了しているという状況で、表2に示す通りの状況となっております。から、続きまして大きな項目の2番目、
問診票記入をより簡易にするため、より容易にするための方策、いわゆる問診票の簡易版についてございます。従来の問診票、これは詳細版と言っておりますけれども、この詳細版において回答がない甲状腺検査対象者に関しまして、簡易版の発送準備を進めておりまして、年内発送をめどとしております。ただ、避難等による居住地を複数回移動した甲状腺検査対象者等につきましては、簡易版による推計が困難なため、今まで通り詳細版での記入によって対応することとしたいというふうに考えております。また、簡易版での回答を希望する方には個別に送付したり、市町村等と連携して窓口で配布するなどといった対応をすることにしたいというふうに考えています。裏を目を、めくっていただきまして、2ページ目、大きな項目3番目、実行線量推計結果の状況でございます。これは、累計46万887人の推計結果が、その下の表の3に、示してあります。放射線業務従事経験者を除きまして、45万1364人の推計結果に関しましては、県北、県中地区では 90% 以上の方が2ミリシーベルト未満、県南地区では 91% の方が1ミリシーベルト未満、から会津、南会津地区では 99% 以上の方が1ミリシーベルト未満となっておりまして、曹操地区では約 78% の方が1ミリシーベルト未満、いわき地区でも 99% 以上の方が1ミリシーベルト未満という結果になっております。で、この表の3で、今回新しく追加した項目がございまして、一番下、最高値の下に平均値というのが今回新たに示してございます。平均値に関しては地区別、そして全データではこのような結果となっております。それと、線量別の分布状況、年齢別、男女別内訳、市町村別の内訳は別点集の2、3、4に示しております。では、5ページ目に、線量別の分布状況、から6ページ目に、年齢別、線量別の内訳、そして男女別、線量別の内訳から、7ページ目に、市町村別の集計結果という、別点資料が示してあります。で、3ページ目にお戻りいただきまして、実行線量推計結果の評価です。で、実行線量推計結果に関してはこれまでと同様の傾向にあると言えるというふうに考えております。で、これまでの疫学調査により100ミリシーベルト以下での明らかな健康への影響は確認されていないことから、4ヶ月間の外部化学線量推計値ではあるが、放射線による健康影響があるとは考えにくいと評価しているところでございます。で、この文章につきましては、前回の検討委員会でコメントをいただきました。前回の、検討委員会の資料では、3行目の4ヶ月間の、外部被曝線量というところが、積算実行線量となっておりました。これに関しまして、前回の検討委員会で、コメントをいただきまして、外部被曝に関しての説明であれば、外部被曝に関する限りというような表現を入れたらどうかというようなご提案をいただきましたので、大学内で検討いたしまして、従来、この間の資料で積算実行線量と言ってたところを、外部被曝線量、3行目ですね、外部被曝線量と修正いたしました。それで、次に最後5番目の項目、回答率の向上に向けてというところでございます。各種機会を捉えて基本調査の趣旨の周知を図り、市町村等と連携しながら回答率向上に向けた各種の取り組みを展開しているところでございます。具体的にはその3ページの下の表に書いてあるようにいろいろな取り組みを進めているところでございます。直近の取り組みとしては6月より甲状腺検査出張説明会によって基本調査の問診票停止の啓発や出前書き方、説明会、相談会の開催を呼びかけるとともに、
甲状腺検査会場での開花多腺口の設置による問診用の提出処置を委託業務等で実施しているところであります。そして、前回の検討委員会で、年齢別の回答率はどうなっているのか、そして、回答率の時期的な推移ということに関して、ご質問をいただきました。これに対応する資料が、別添資料の5と6です。ここが地域、男女、年齢別の回答率、別添資料の6が回答率向上の主な事業と回答率との関連でございます。8ページ目をご覧いただきますと、地域別、男女別、年齢別の回答率がこのようになっております。それと、9ページ目いきまして、これは字が細かくて恐縮なんですけれども、月ごとの回答数の推移および、枠で囲った部分ですね、その時期に実施していた、主な回答率向上の事業との対応が示してあります。これは、前の3ページ目の表で示した通り、いくつもの事業を同時に実施しておりますので、必ずしもこの事業の成果だけではなく、いろんな活動が活動の効果が複合して出てきた数字であるというふうに我々は理解しております。ただ例えば一例を挙げますと、平成25年度の7、8、9月の、いわき市の水域を見ますと、それ以前に比べて回答数が随分上がっているということが、ご覧いただけるかと思います。これは、ちょうどいわき市におきまして、甲状腺検査会場において問診票の書き方支援を実施していた時期でして、そういった効果が出ているのかなというふうに我々は推測しているところです。基本調査の説明は以上になります。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。何か意見ご質問、はい、どうぞ。双葉小石館理事長ですけれども、基本調査の方で簡易化されましたよね。それはちょっと確認しておきたいんですけども、実行しているんでしょうか。はい、使われてるんですか。はい、これから発送するところです。これからですか。はい、年内には発送が終了するようなスケジュールで検討しているところでございます。はい、それとですね、ちょっとこれ直接関係あるかどうかはちょっとあれなんですけれども、今回の集約は1の3のところの一番上、実行線上の結果の評価というところにあると思いますが、ちょっと外れるかもしれませんけど、実はですね、規制委員会でもこの健康被害のことを出されています。で、新聞にも大きく出たばっかりですので、これは福島民報ですけれども、11月の9日規制委員会の方では年間20名シベルト以下であれば健康被害には大きな影響はないという結論を出したような形になってはいるんですね。で、こういったことは私どものこの、健康の被害というか、このですか、この会の意向とそちらの規制委員会の見解とか、ある程度いろいろ分科会がありますけど、ある程度一定にこうなんていうか統一できるかできないか、バラバラにこの意見を出されると非常に国民は問題になると思うんですね。で、今日放射線の専門先生が来ていらっしゃいますから、赤井先生とかそれから稲葉先生、その辺でこのちょっと一言ずつだけで長くなると思いますから、これをちょっとね、やはり統一した上で進めていかないといかないといけないかなと思いますので、ご意見だけ伺ったらいかがでしょうか。この100ミリシーメントと書いてあるこの下りについて、はいはい、大池中志でございます。その新聞に書いてあるのは、その新聞の検査の見解ということが書いてあるというふうに私は理解しておりまして、それは20ミリシーベルトは当然100ミリシーベルトに含まれていまして、その1ミリから20ミリシーベルトで、期間を、今後進めるということが、すなわち100ミリシーベルトよりも低い線量でないと健康が被害がないということを言っているわけではないと
私は認識をしております。つまりあの100ミリシーベルト未満について、ここで書いてあるアンスケアとか言っているようなこととは特に、もうより低い線量でその20ミリ未満では健康影響がないということはこの100ミリシーベルト未満でも健康影響が検出確認されていないということを矛盾しないというふうに私は認識をしております。稲葉でございます。あの基本的な考え方はあの赤瀬先生と全く同じですけれども、一つ追加させていただきますとあのいくら以下で大丈夫かということに関しては非常にあの難しい問題で、あの科学サイエンスの部分とやはりどうしても政治的なものが出てまいります。で我あの お考えでは統一という話が出てまい、りましたけれども、私自身はあまりあの統一というふうにはあのあえてしなくていいのではないだろうかというふうに思っております。あの統一となりますとどうしてもそのいろいろなあの価値、政治的な価値、科学の価値、経済的な価値、いろいろなものが混じったものを合わせるということを恐れておりまして、ある場合ある場合で、だから統一ということをあえて、考えないで、その場その場その場で、ベストな考え方で数字を出していくという考え方でよろしいではないだろうかと思っております。以上です。はい、他に発言がなければですね、あの昨日の政治の会議の話題というんですか、何回か昨日になっていて、その線量の評価というのはその単位とか取り扱いとか数値とかっていうのがあの十分に理解されていないというのがやっぱり背景にあってですね、その、まあ、いろんな使い方をして20だ50だ、まあ、20だ100だっていう話が出てくるので、あの理解があの阻害されているというのが多分の先生のご指摘だろうと思います。ですからこの報告書の中でその統一見解でうんぬんというようなことやその他の団体や相場が言っていることに対して我々はどこまで言えるかという話がありました。少なくとも言えることはこの線量についての県民的な理解を得る努力をもっとすべきだということは多分言えるんだろうと思いますね。ですからこの委員会としてはそのそういうあの理解が進むような手立てについてもこの調査のきちんと読み解かれるように、あるいは今で言えば帰還をする運動という話がありますけれども、その場合にもきちんと届くようなそういうその配慮を求めたいというようなことで、ちょっと心配したのは健康管理あの管理委員会の方でここの4項4のところで100ミリシーベルト以下までは健康侵害がほとんどなかったと、これは結果でなんですけども、それと今度この辺を取り上げられちゃうとまたごちゃごちゃしていく心配が出てきますよね。ですよね。で今まで1年間の、まあ、1ミリシーベルトまでというようなことで国が進めてきたのが変わったということがちょっとあって、この20ミリシーベルトが大丈夫ということでいうところと、またこの100ミリシーベルトがまたどうのこうのというようなこともあり得るのかもしれないとそういうところを心配したわけです。それは今説明があったように政治的なというと変ですけれども、科学的なあのことで共通の認識としてこの100ミリシーベルト以下では、まあ、優位なんていうのか、それについては、まあ、統一的な理解ができている。しかしその後の5だとか10とか1とかは分かりませんが、そういう話についてはあの政治的といいますか、ある種の別な価値観が入っているという意味において、その誤解を生むというのがまさに佐々木先生の指摘で、その誤解が生じないような我々は取り扱いをするべきだ、あるいはその理解促進のための努力をすべきだというふうに私は捉えたいと思います。他に何かご発言ありますか。座長のまとめられたあのご趣旨は大変あの理解できますし、私もその通りだと思うんですけれども、前回あの終わってから記者懇談会の時にここの表記については随分あのご意見がありました。その時にあの一度座長が受け引き取られて、検討
討チームの検討委員会の中で、あの文言についてもう一度吟味しますっておっしゃったかと思うんですけれども、その後、私もサボっていまして、ご連絡するのをちょっと怠りましたし、特にご連絡を受けなかったので、もう一度改めてここの書き方については、県立医大からのご報告のまま受け取らずに、改めて検討委員会としても文言をご提案するということで、少しやり取りをしてはいかがでしょうか。はい、県の出身に対しました。その意味でお二方からご意見いただきました。他にこの表現に誤解が生じやすいからもう少し分かれるようにというようなご意見、この検討委員会があるからあればお願いしますが、どうでしょう。基本的には赤石先生、稲葉先生の意見だったと一緒で、この文言自体は、要するに今までの疫学調査を踏まえた結果で、その、疫学調査によりというところで、主語にこれは来ているわけで、で先ほど話し方、二重ミリシーベルトというのは、ある種 その災害が起こったときの防護の話をしているわけですから、少し違う話をしているということですので、この文言は私はこれでよろしいんじゃないかというふうに思います。ちょっと私がこういうことを聞いてはですね、この100ミリシーベルトっていうのは何を指しているっていうふうに理解してるんですか。この年間のものなのか、分析なのかっていうことがここに書かれていないので、ここで言う、これまでの疫学調査でとは、その理解を聞くというとすれば、その単位のところも、期間とか単位のところっていうような、ごちゃごちゃになってしまうと、大変理解が進まないという話があるんです。よろしいですか。疫学これまでの疫学調査というのもですね、海外の疫学研究報告なのか、それともこのアンスケアの報告なのか、それとも福島県での疫学調査なのか、これも曖昧ですし、おっしゃった100ミリシーベルトの単位も曖昧ですし、断定的に確認されていないとか明らかなっていう文言の使い方にも若干あります。ですのでこれはちょっとこの場ではなくて、もう少し扱っていただいて、いろいろとご検討した方がいいんじゃないかというふうに思うんですけれども。小池中志さん、もともとは、一番母集団の多いデータとしては広島長崎の原爆のデータが基本になって、こういう疫学調査というのが、そのデータがほとんどだろうと私は理解をしております。で基本的には原爆の場合には、1回の被爆戦ということで評価をしているので、ここはその原爆のデータをほとんど採用したということを基本にすれば1回の比較で100ミリシーベルト未満ではこういう、影響は確認されていないというのが正しい方だろうと思います。私の理解だと教えてください。何かありましたら、はい、何かお話がありますか。よろしいですか。多分、このことはですね、やはりその皆さんの誤解を受ける大元になっているのかなと私も理解していますので、ここで今文言の修正調査について議論する時間もありませんので、これは私としては今回この報告をこの形で前回の議論を踏まえて修正をして出していただいたものということで、あれは受け入れて、もし今後ですね、どうしてもその理解を促進するために必要な変更が取る必要があるんだということになれば、その時点でまた変えるなら変えない、変えないなら変えないということに。申し訳ございますか。はい、それでは次に、他になければ次に参ります。健康審査についてであります。細谷先生からよろしくお願いいたします。健康審査機能の本庁代理の細谷でございます。それでは資料3の方をご覧ください。最初のページに25年度の実施状況というのが示してございます。対象者が21万3442人で、15歳以下が2万6472人、16歳以上が18万6970人ということです。
平成25年度の実施状況